はい、どうも高津です。今日はですね、将軍とレッド君がいますね。やっていきます。ブリがまだ釣れてますので、ワンチャン狙っていきますよ。来とった。来と。あ、入ったかな。あ、こうじゃん。ほら。いるね。いらんかね。いけるかな。これ羨ましがるな。これやばいやろ。カウントならんけどさ。いやいや、これバカでかいよ。バカでかいやろ。でかいね。やばい。53、55ぐらいやね。すごいね。調理する前に調理前にちょっと動画を撮影しておりますが、改めて見てでかいっすね。D 君からもうこんなでかいの一生釣れんよと言われております。もう一回釣ってみたいです。